今日から新しい仲間が増えるぞ。でいじめられているのではないかと。この中で西宮さんに対するいじめやそれに近い嫌がらせを目撃した人はいませんか？ちょっとからかってた的なことはあったかも。まあ一応僕もやめとけとは言ったんですけどね。翔也聞かなかったし。石田翔也ってやつに近づかない方がいいぜ。あいついじめっ子だから。自分が犯した罪はそっくりそのまま自分に跳ね返る。その罪を背負い罰を受ける必要のある人間だと思い知った。そして俺は孤立した。明日からいい子にするんだよ。に西宮、あの覚えてる？気持ち悪い。俺小6の時のこれ私に来た。なんなのお前、偽善者なの？野良猫拾って気持ちよがってんの？面白がってたんでしょ？耳が聞こえないからって面白がってたでしょ？で、今さら手話覚えたって。手話どうしてって覚えた。なんかまともな人間にでもなったつもり？いいやつぶってんじゃねえよ。気持ち悪いんだよお前。そう、俺最低な人間だから。本当は生きてちゃまずいやつだから。せめてもう大丈夫。西宮を泣かせたくないって思っただけで。俺と西宮友達になれるかな。友達の定義ってなんだろう。今日遊びに行こうよ。僕ら友達になったことだし。なんていうかほら、友達になる権利とか資格とかそういうのって。これが友達だよ。足場くんがね、石田くんと友達になりたいって言ってたよ。ほらさ、石田くん、友情ってのは言葉や理屈それらを超えたところにあると思うんだ。いいのか、俺がこんなに楽しんで。ほら、なんていうか友達っぽい。また。嘘、冗談でしょ石田。あんたたちもしかして付き合ってんの？友達だよ。友達？何それウケる。いじめてたやつと友達？もしかして罪悪感的な？許せないんだよな僕そういうのね。石田くん、石田くんはね、昔ある女の子をいじめてたの。そんなことあるわけ？本当のことだもん。河合さんだって悪口を。私は西宮さんの悪口なんて言ってない。西宮さんがいなければみんなハッピーだったよね。私は謝ってほしいわけじゃないの。西宮は私と一緒にいると不幸になるといい。私は俺も俺が嫌いだ。西宮を不幸にしたのは俺なの。石田くんが西宮さんに謝ったら許してあげればって。それっておかしいよね。その件で私たちに石田を責める権利ないでしょ。タッチ違うよ奈緒ちゃん。何が？私と違って奈緒ちゃんは積極的に西宮さんをいじめてた。一緒にしちゃいけないよ。うん、違う、全く違う。笑って同調してただけのあんたとはね、ひどい。どう思う佐原？奈緒ちゃんは佐原さんの悪口もいっぱい言ってたんだよ。本当のことしか言ってねえよ。やめろ、俺が全部悪いから。ジョーカー！神様、どうかもう一振り俺に力をください。もう嫌なことから逃げたりしません。明日からちゃんとするから。西宮さんごめんなさい。昔のことちゃんと謝ってなかったから。俺は君を傷つけて結果最悪な選択させちゃって。違う、私が止まらなかったから。あなたが落ちた。でも私が西宮には
西宮のこと好きになってもらいたいよ。みんなのところ行ってきたんだ。すごいね。私自信ないよ。私は変われなかった。誰か変わる。西宮、俺君に生きるのを手伝ってほしい。